トーマス、なぜだ？父さん？アシュレイ、早く隠れて。こんなことして、何になるの？ママ…この道を進めば、あのお屋敷に行けるはず。危ない。Thank you.
ん？あれ？あれは？あ、もしかしてあっちがお屋敷の方？うん、これで渡れそう。これは。エドワード。船長が言ってた名前。アシュレパパ。おい、
そろそろ起きな。見えてきたぞ。島がブラッド・エドワード島。そうだよ、ジョーちゃん。あれがあんたらがお探しの島だ。昔は人の出入りも多くて栄えてたもんだが、今じゃ誰も寄りつかない寂れた無人島だ。それにしてもあんな島に一体何の用があるのか。あんたたちも物好きなこった。13歳最後の朝、気分は最悪だった。ジェシカと二人で小さな船に乗った時だって、波は静かだったけど私の心は大揺れで、びっくりしたり嬉しかったりムカついたりわけわかんなかったり。そう、それは初めての気分で。当たり前だ。だってパパが、死んだはずのパパが生きていたなんて。ジェシカ、アシュレイ、目が覚めた？少し海風に当たってみたら？気持ちいいわよ。うん。どうしたの？船酔いしちゃった？大丈夫、全然元気。本当？ねえ、もしかしてまたあの夢を見たの？うん。どうしていつも同じ夢を見て同じところで目が覚めるんだろう。それにパパの顔、どうしても思い出せない。小さな時の記憶なんて無理して思い出さなくてもいいの。それにパパにはもうすぐ会えるんだから気にしないで。ジェシカ、ジェシカはパパの妹で私のたった一人の家族。高校で科学の先生をしながら幼い私を引き取り育ててくれた優しいジェシカ。いつだって味方になって私のことを考えてくれる。でもジェシカ、パパが生きていたこと、どうして黙っていたの？どうして今まで私に嘘ついてたの？それはあなたのパパと約束していたの。約束？11年前のことよ。あなたのパパのリチャードが3つになったばかりのあなたを抱き、突然やってきて思い詰めた顔でこう言ったの。この子を頼む、いつか必ず迎えに来るからって。そして連絡するその日まで自分は死んだことにしておいてくれと。どうしてパパはそんなことを？理由は話してくれなかった。ママが死んで
私のことが邪魔になったんじゃない？違う、絶対に違う。アシュレイ、パパを信じてあげて。リチャードは立派な人よ。絶対に理由もなくあなたを置いて出ていく人じゃない。あの日もあなたを見る彼の目はとても優しかったわ。だから私はリチャードを信じて何も聞かずにあなたを預かった。ごめんなさい、アシレ。パパのこと今まで黙っていて。14回目の誕生日が近づいてきたある日、私に届いた差出人不明の小包。その中に入っていたのは、3つの時に死んだはずのパパからの手紙と、何に使うのかわからない、まるでゲーム機みたいな機械。そして今、その手紙を見て、私はジェシカと向かっている。パパが待つというブラッド・エドワード島へ。ねえジェシカ、パパってどんな人だったの？そうね、リチャードはとても優秀な科学者だったわ。科学者だったの？あなたに送ってきたその機械もきっとリチャードが作ったもの。え？これをパパが？すごいな、こんなの作れちゃうんだ。パパはどんな研究をしてたの？記憶の研究よ。記憶の研究？ええ、リチャードは脳科学の分野で世界屈指の研究所に所属していたの。そこには世界中から優秀な科学者が集まっていて、そこでリチャードは日本から来た女性科学者と出会い、彼女を愛し、そして結婚した。その人って？そう、その人の名前はサヨコ。あなたのママよ。ジェシカ、ママのことなんだけど。サヨコは強い意志を持った聡明な科学者だったわ。とても美しい黒い瞳をしていて。アシュレイ、あなたのその瞳はママからの贈り物ね。違うよ、私が聞きたいのはそんなことじゃない。アシュレイ。ジェシカ、お願いだから本当のことを話して。もう何を聞いても私驚かないから。私怒らないから。ママのことが知りたい。うん、パパと一緒にママも死んだってずっと思ってたけど、パパが生きてたってことは本当はママも生きてるんでしょ？ママもパパと一緒にあの島にいるんでしょ？教えて、ジェシカ。アシュレイ、そのことはリチャードに聞いて。パパに会えば全てわかるわ。ジェシカ。パパが送ってきたこの機械、 DAS ってって書いてある。出す？どういう意味かしら。これカメラのアイコンかな。
あ、取れた。今取ったのを見るのは、ちゃんと取れてる。ねえジェシカ、今度は私を取ってみて。残念だけどダメみたいね。この機械はあなたにしか使えない。どうして？この機械が届いた時、一通り調べてみたの。これにはバイオメトリクスであなたの遺伝情報が登録されている。バイオメトリクス？バイオメトリクスっていうのは、人間の肉体的な特徴を読み取って登録されているデータと照合し、鍵として使うシステムのことよ。ダスにはそれが組み込まれていて、あなた以外の人が操作しようとしても動かないの。はあ、これ私にしか使えないんだ。おい、おしゃべりも結構だが、そろそろ着くぜ。
誰もいない。どうした、誰か迎えに来るんじゃなかったのか。変ね、何かあったのかしら。リチャードはここで私たちを待っているはずなんだけど。私行かない。アシュレイ、どうしてパパはいないの。おかしいよ、この島まで来いって言ったのはパパなのに、迎えに来ないなんてひどい。本当は私に会いたくないんだ、うん、なあお客さん、悪いがこれから次の客を迎えに行かなきゃならねえ。時間が来たら一遍港に戻らせてもらうが、いいかい。ええ、大丈夫です。じゃあ迎えは約束通りに、夕方には戻ってくるからよ。はい、よろしくお願いします。アシュレイ、あなたはここにいて、私がリチャードを探してくるから。近くにいなければすぐに戻ってくるわ。おっかさん、困った顔してたぞ。ジェシカはママじゃないよ。じゃあお姉ちゃんか。違うよ、ジェシカはパパの妹で、今日まで私を育ててくれて。パパはジェシカに私を預けてどこかへ行っちゃって、私はパパが死んだって思ってて、それで急に手紙が来て。ちょっと待て。え？どうやらジョーちゃんが大変な身の上らしいのは分かったが、悪いがよそ様の事情に首を突っ込む太刀じゃなくてな。それよかジョーちゃん、いいのか、あの人と一緒に行かなくて。別に。じゃああの人が戻ってくるまで少し話でもして待つとするか。いいけど、話って言われてもな。例えばこの島のこととかな。じゃあ船長のこととかも。ああ、いいとも。俺が話せることならな。ねえ、船長はいつから船長なの？ジョーちゃんが生まれるずっと前からだ。すごいね、そんなに前から船長なんだ。ねえ、どうして船長になろうって思ったの？小さい頃からの夢だったとか。さあな。他になりたかったものある？あったかもしれんが、昔のことだ、忘れちまった。ねえ、大人になると昔のことはみんな忘れちゃうの？心配するな、ジョーちゃん。忘れたいことだから忘れるんだ。忘れたくないこともある？あるさ。忘れたくない大切な思い出は心が覚えてるからな。心が覚えてる。ああ、大切な思い出ってやつは忘れたと思っても必ず心がまた思い出させてくれる。
この島、無人島なんだよね。今はな。ってことは、昔は誰か住んでたの？大金持ちの一家が住んでたらしい。だが、そこの主人が病に倒れてから、良くないことばかり続いて。良くないことって何？家族が次々と死んでいったそうだ。どうして死んだの？さあな。何か事件でもあったのかな。ジョーちゃん、気になるかもしれんが、そういうことにはあんまり首を突っ込むな。探偵の真似事なんかしても死んだ人は浮かばれない、うん、とにかくそういうことが続いて、残された家族も島を出て行き、島に住む者は誰もいなくなったそうだ。そして心ない連中がこの島を、血塗られたエドワード家の島、ブラッド・エドワード島と呼ぶようになったというわけさ。ねえ、この島にはよく来るの？いや、こんな島に来たがる物好きは滅多におらんが、最近背の高い金髪の男に頼まれて船を出したことがある。背の高い男の人？ねえ、それはいつのこと？その人なんて名前だったの？気になるのか？だってその人もしかしたらパパかもしれないし。悪いな、ジョーちゃん、ちょっと喋りすぎちまった。客の秘密はこれ以上話せない。話はここまでだ。ん？ありゃお前のおばさんじゃないのかい？え？行った方がいいんじゃないか？うん。行ってくるね。嘘でしょ。鍵が閉まってる。ダメだ、開かない。どうしよう。
船長、行っちゃった。行っちゃったんだ。はあ、困ったな。ボロい椅子。じっとしててもダメだ。早くジェシカを追いかけなくちゃ。今の何の音？それにしても、この鍵、どこのだろう。ジェシカ、この先に
いるんだよね。ジェシカ、古い建物がいっぱいある。昔は人がたくさんいたんだ。
れは。姫？今のは何？ジェシカ！ジェシカ！この道を進めば、あのお屋敷に行けるはず。よし、行けた。Thank you.
もしかしてここって…
だろう。よいしょ。ん？Thank you.
やった開いた。石が引っかかってる。はあ、これどかさないとダメか。D？ なんだろう、これもお墓かな。でも他のお墓と随分雰囲気が違う。さて、うん、誰かいるの？君は誰？どこにいるの？僕の声聞こえるの？聞こえてるよ。隠れてないで出てきなさいよ。隠れてなんかないよ。ねえ、はい、ねえ、はい、ねえ、君は誰？アーシュレイ。アーシュレイ？違います。アシュレイ、私はアシュレイ水木ロビンズ。アシュレイって言うんだ。お願い助けて。私何もしてない。まだ死にたくない。怖がらないでアシュレイ、僕は何もしない。目を開けて僕を見て。これって私の目の前にいるのってゴースト？アシュレイ、僕が見えるの？見えてる。本当に見えてるってば。見えてる。
が笑ってる。怖いよ。どうして笑うんだよ。だって嬉しいから。ん？だって僕待ってたんだ。ずっと待ってたんだ。アシュレイ、君みたいな人がここにやってくるのを。私みたいな人ってどういうこと？僕のことが見える人を僕はずっと待っていたんだ。見えるよ、見えちゃってるよ。だから困ってる。だってあなたは。そうだよ、僕はゴースト、人間じゃない。やっぱりそうなんだ。怖がらないで、アシュレイ。僕は D。 ゴーストにも名前があるんだ。信じらんない。私ゴーストと話してる。きっとあの石を起こしたからだ。それで眠ってたゴーストを目覚めさせちゃったんだ。どうしよう。違うよ。ん？あれは僕の墓じゃない。あの石の下に僕の体は埋まっていない。ん？僕はずっとここにいた。でも誰も僕に気づかなかった。一人ぼっちで長い間ずっと。一人ぼっち？ずっと？うん。ここにも来た人はいたけど、でもその人たちみんな僕のことが見えなかった。どうして？僕にはわからない。でもようやく会えたんだ、僕のことが見える人に。だから君ならきっと。きっと？僕の記憶を蘇らせることができる。記憶を蘇らせることができる？どういうこと？アシュレイ、僕には記憶がない。生きてた時のことを何一つ覚えていないんだ。自分が誰だったのか、なぜ死んでしまったのか、何もわからない。だからきっと天国に行けなくて、この世をずっとさまよい続けてる。ずっとってどれくらい？今年で57年。数えるの間違ってなければ。57年？そんなに驚く？だって57年だなんておばあちゃんになれる時間だよ。そうだね。大変なんだ、そんな長い間一人ぼっちで。うん、だから僕はなくしてしまった自分の記憶を蘇らせたい。思い出せないことを思い出したい。思い出したいって気持ち私もわかる。ねえ、ティー、本当に何も覚えてないの？ちょっとだけでも思い出せそうなことない？あるよ、少しだけなら覚えていること。何を覚えているの？誰かが僕のことをD と呼んでいたこと、そして僕のこの胸の模様のこと。この模様？これは僕が最後に見たもの。きっと僕が死ぬ瞬間に僕の目に焼き付いたものだ。死ぬ瞬間？
これが何か分かれば、僕がなぜ死んだのか、きっとその訳も分かると思う。アシュレイ、僕はそれが知りたいんだ。僕と一緒にこの島の過去を探って、僕の記憶を蘇らせて。でもそんなこと急に言われても。それに私、そんな大変なことできないかも。できるよ。だって君には僕が見えるし、僕の声も聞こえる。僕は待っていたんだ、57年間君のような人が来てくれるのを。アシュレイ、お願いだ、僕の記憶を蘇らせて。ディどうしよう。ディのこと、とても心に引っかかるけど、でもそれよりも私、チェシカを探さなきゃ。船長は日が暮れる前に戻ってくるって言ってたし、それに私、やっぱりパパにも会いたい。ディ、私ね、パパに会うためにこの島にやってきたんだ。でもパパは死んだんだってジェシカずっと言ってたから。パパが死んだ。だからジェシカに怒ってて、一人になってはぐれちゃって。私素直じゃなかった。本当はパパに会いたいくせに。パパ。うん、私パパに会わなきゃいけないんだ。だからごめんね。 D の記憶をよみがえらせる手伝い、私にはできない。パパ。 D、 どうしたの？父さん。これが父さんの育った家だよ。父さん。ディ、どうしたの？ディ。ディ。ディ、怒ったのかな。でも仕方ないよ。私、ジェシカを見つけなきゃいけないんだ。さあ、行こう。やった、これでお屋敷の玄関に行ける。今何か光った。
これはジェシカのメガネ。じゃあやっぱりこの中にジェシカが。開かない、どうしよう。もしかしてこれってドアノッカー？アシュレイ、うん、リー、うん、ここにいたんだ。びっくりしたよ、急にいなくなるんだもん。怒らせちゃったかもって思った。怒ってないよ。なんで？だって私が D のこと手伝えないって言ったから。違うよ、君の話を聞いて思い出したことがあって、だからここに来たんだ。思い出したことって？父さんのことだ。僕にも父さんがいたってこと思い出したんだ。ずっと思い出せなかったのに、一人じゃ思い出せなかったのに。でもアシュレイ、君がパパに会いたいって言ったから、それを聞いて僕は思い出した。僕は父さんと一緒にこの屋敷に来たんだってこと。それって D も私みたいにこの島を訪ねてきたってこと？ D、 お父さんとどこからこの島に来たの？わからない。でもこの屋敷に来た時のこと少し思い出してきた。だからこの屋敷の中を見ればもっと何か思い出せるかも。アシュレイ、この扉を開けて。ダメだよ、さっき試したら鍵がかかってた。私だってこの扉を開けてジェシカを探したいのに。ねえ、ジェシカって誰？さっきも言ってたよね。私を育ててくれた人、パパの妹。もしかしたらこの扉の向こうで。ねえ、ゴーストでしょ、通り抜けたりできないの？ダメなんだ、僕はドアノッカーにも触れられない。あ、これが父さんの育った家だよ。なあ、このドアノッカーには秘密があるんだ。思い出した、この扉の前で父さんが言ったこと。え？そうだ、父さんが言ったんだ、このドアノッカーには秘密があるって。アシュレイ、お願い、君なら秘密を解いてこのドアを開けられるかも。私が？ねえ D、 さっきは思い出さなかったけど今思い出したこととかない？そうだ、こっちにおいで、そろそろ中に入ろう。ドアノッカーの秘密か。
開いた。ありがとう。きっとこの中にジェシカが、そしてパパも。どうしたの？ずっとこの時を待ち望んでいたのに、いざ入るってなって緊張してるだけ。あ、何？ゴーストなのに怖いんだ。うん、そうだね。私も D のこと全然怖くないよ。ねえ D、 一緒に行かない？D の記憶蘇らせるお手伝い私するよ。だから D もジェシカを探すのを手伝ってよ。うん、いいよ。じゃあ行こう。一緒に二人で行けば怖くない。うん。ゴーストと友達になるなんて、そんなすごいことはあるんだ。友達？だよね。うん、そうだ。友達だよ。よかった。行こう、リー。友達か。Thank you.
ちは。ドスド、なんだろう。ここだよ、アシュレイ。ジュリエットレイクで一緒にキャンプをしよう。突然すぎるよ、パパ。私にだって予定がある。わあ、綺麗な湖。これがジュリエットレイク。